皆さんこんにちは、もとこです。本日はこちらのじゃじゃん、方眼編みのレジ袋型のバッグをご紹介したいと思います。ちょっとお買い物行ったりとか、サブバッグ、まあ、サブバッグ最近よく作ってるんですけど、サブバッグだったり、ちょっとこういうカジュアルな洋服の時にちょっと持つような、こういうラフなバッグが欲しいなと思って、シンプルなんだけどなんかちょっとおしゃれみたいなバッグを作ろうと思ってこちらを作りました。こちら方眼編みで2段ごとにこうマスをずらしながら編んでいる図案になっています。なので、方眼編みでこちらの部分を編んでいただき、ハンドル、ここですね、ハンドルをこういう風にここから付け足して、であとはコンビニだったりスーパーのレジ袋のようにこうハンドルを折り、この部分を折って、こういう風に折り曲げて、最後ここを端を編んで作っていくっていうバッグになります。今回ちょっと説明が難しく、まあ、やり方は全然難しくないんですけど、ちょっとこのどこの位置でこういうふうに折り曲げてっていう説明が難しかったところがあって、間に図案を挟んで説明してたりするので、そちらも合わせてご覧いただけたらと思っております。じゃあ早速編んでいくぞー。今日はこちらの DMC のナチュラという糸を使って編んでいきます。お色は2番のアイドルですね。そして作り目を7号針で編んで、柄は6号針で編んでいこうと思います。それでは作り目を160目編んでいきたいと思います。こんな感じで鎖編みで160目編んでいってください。160目編みました。それではこれを立体にして編んでいきたいと思うので、輪に、これをぐるっと輪にしていきます。その時にこの糸がくるくるなったねじれないように一度整えてから輪にしてください。はい。そしたら、これを、この1目目の、ここの鎖の上1本と裏山を拾って、引き抜き編みをして、閉じていきたいと思います。はい。1段目、作り目完成しました。そしたらこれを針を変えます。はい。編み図なのですが、まず作り目を160目編んで、ここを編み始めとしましょう。そしたらまず立ち上がりに1、2、3目編みます。そしたら、ここ立ち上がりのこの鎖3目を台の目として、ここから1目、2目、3目、鎖目を編みます。そしたら、この台の目を飛ばして、1、2、3目開けて、長編みを1、2、3、4、5目編みます。そしたら、また鎖編みを3目編み、長編みを5目編みます。方眼編みなので、こういう風に四角くマスができていく感じです。そしてぐるっと編んだら、最後も1、2、3、4目ここ一番最後長編み4目で、立ち上がりの3目に引き抜き編みをして閉じます。これで1段目が完成します。それでは編んでいきます。まず立ち上がりの鎖を3目編みます。そしたら次に、ここですね。ここの鎖も3目編みます。
これで鎖編みが6目編みました。そしたら次が、今、鎖編みを6目編み入れたこの1目目は、この鎖3目の立ち上がり台の目となるので、この隣から 1,2,3 目開けて4目目に長編みを1目編み入れます。そしたらここから長編みを4目編んでいきます。これで長編みが全部で5目編めました。そしたらまた鎖を3目編み、作り目の鎖を3目飛ばして長編みを編み入れます。長編みがこれで1目編めました。そして2目で5目編んでいきます。この鎖3目と長編み5目を1段目は繰り返して編んでいきます。はい、1段目が最後まで編みました。そしたら一番最初に、立ち上がり3目を編んだと思うんですが、立ち上がり3目で3目目の鎖を割って引き編みをして1段目の完成です。はい、それでは2段目なのですが、2段目もまず立ち上がりを3目編みます。そしたらまた横に3目鎖編みを編んで、今度は長編み1目、鎖編み1目、長編み1目、鎖編み1目、長編み1目っていう風に、1目を飛ばしながら編みます。そしてまたここは鎖編み3目、そして長編み、鎖編み、長編み、鎖編み、長編みっていう風に編んでいきます。それでは早速編んでいきます。そしたらまず最初に立ち上がりの鎖を1,2,3目編みます。そしたらここから鎖目をさらに3目、2,3 目。そしたらこの今1段目のこの長編み1目にの頭の鎖に長編みを1目編みます。そして鎖編みを1目編んで、下1目飛ばして長編みを1目、そしてまた鎖編み1目編んで長編みを1目、こういう風に編んでいきます。そしてまた鎖編みを3目編んで長編みを1目、鎖編みを1目、長編みを1目、鎖編みを1目、長編みを1目、こんな風に編んでいきます。そして最後は長編み1目、鎖編み、長編み、鎖編みを編んで引き抜き編みで2段目を閉じていきます。それではぐるっと一周編んでいきます。
はい、2段目が編み終わりました。そして今気づいたんですけど、ここが 1,2,3 1目長編みを編み忘れてしまいました。ちょっと今回はここはお任せで編んでいこうと思います。残念ですか。そしたら今ここに長編み1目、鎖編み1目、長編み1目、鎖編み1目、最後鎖編みを編んだら立ち上がり3目の3目目に、引き抜き編みをして閉じました。それでは、ここからは、次はですね、まず長編み3目で立ち上がります。そしたら、ここ次は長編みを1,2,3、ここと交互になるように編んでいきます。なのでここの鎖3目は編みくるみます。束ですくって編みくるんでいってください。そしてここは次は、鎖編みを3目編んで、ここの目の頭の鎖に長編み、そしてここの鎖3目を束にすくって長編み3目で編みくるんで長編み、そして鎖3目で長編みという風に編んでいきます。では編んでいきます。長編みを1,2,3目編んで、束ですくって長編みを1目、2目、3目編めました。そしたらこの下の2段目のこの長編みに長編みを1目編み入れます。そして鎖編みを1,2,3目編んで、ここ今3本ある3本目に長編みを編み入れます。そしてまたここは束にすくって長編みを3目で鎖編みを3目編んで、立ち上がり3目の3目目の鎖に針を割り入れて引き抜き編みをして、で3段目の完成です。なので、ここに長編みを5目編んだら3目編んで引き抜き編みをする。で完成です。で4段目はまた立ち上がりを3目編んで、次は鎖編みを1目編んで長編みを編んで、鎖編みを1目編んで長編みを編んで、そして鎖編みを3目編んで長編み、鎖編み、長編み、鎖編み、長編み、という風に編んでいきます。そして最後も長編み、鎖編み、長編み、鎖編み、長編み、と編んで、鎖編みを3目編んで引き抜き編みで閉じる。それでは、早速編んでいきます。まず立ち上がりの鎖編みを3目、そして鎖編みを1目編んだら、ここですね、長編みの1,2,3目、ここに長編みを
編み入れて鎖編みを1目編んで、なんかこういう風に編んでいきます。鎖編みを3目、長編みを1目、鎖編みを1目、長編みを1目、鎖編み、長編み、このように4段目を編んでいきます。はい、4段編み終わりました。それではこれを1段目から4段目をずっと繰り返しながら編んでいってください。4段で、これこの一くくり、この4段で一模様になります。ではこれをぐるぐると編んでいってください。全部で27段編み終わりました、一番最初に4目になってしまったところも編み直して5目にしました。それではここからハンドルをつけていきたいと思います。そしたら今このバッグが160目あるので、こういう風に折りたたんでいくんですけど、この幅が20目全部20目になるように、折りたたんで仕上げていこうと思っています。ですので、そのバッグの中心とサイドに来る部分を、場所は好きなところでも良いのですが、私はここのこの5目編み込んだとこと3目編み込んで四角いマスができてるとこがあると思うんですが、この四角いマスができてるところの3目編み込んだというか3目の鎖編みの中心の1目に今印をつけてます。そして全部40目になるように、この1,2,3 目編み込まれてるこの中心をそれぞれ、バッグの前中心、後ろ中心、これがサイドの中心になるように、していこうと思います。そしてなのでここがこういう風に、ここの中心とこの中心がぴったり合って、こういう風に最後折りたたんでバッグにしていきます。なのでこの今この折り返したこのサイドの部分ですね、ここをまたぐようにハンドルをつけていきたいなと思っています。そして今ここにこの5目編み込んだ、ここの間に5目編み込んだ目が 1,2,3,4,5 個あると思うんですけど、ここの3個の5目 1,2,3 個ここにこういう風にハンドルをつけていこうと思います。はい、それではハンドルをつけていくのですが、今ここが編み終わり引き抜き編みをした目で、ここから、9目目のこの長編み、ここですね、10目目のこの長、ここからこの5目のこの最後のここまでにハンドルがつきます。図はこんな風に、この図を見ながら、ハンドルをつけ位置を見ていってもらえたらなと思っています。それではハンドルの図案を説明したいと思います。突然こういう90度で始まるというよりかは、一応斜めに入れてから編んでいきたいので、まずここの5目目、ここに糸をかけて、まず長編み、鎖編みを4目編みます。
そして、ここの模様と同じように5目の上には長編み1、鎖編み1、長編み1、鎖編み1、長編み1というふうに編んでいきます。そしてここは鎖3目、また同じように長編み、間に鎖を入れた長編み、鎖3目、長編み1、長編み2、長編みというふうに編んでいきます。そして最後もこちらと同じようにしたいので長編みと長々編みを2目一度で編んでいきたいなと思います。そしてここからは鎖編み3目で立ち上がり、鎖編みを3目編みます。そして長編みを今度は交互になるようにするので5目、そして鎖を3目、長編みを2目編みます。そして鎖を3目で、最後は長編みで1目で終わります。これを繰り返して編んでいきます。ここはぐるぐる編めないので裏表にしながら編んでいきます。はい、こちらが図案になっております。先ほどの説明でちょっとハンドルの付け位置が分かりづらかったりとか、この後にバッグを折り曲げていく位置が分かりにくいなって時は、こちらの図案も合わせて見ていただけたらなと思っております。それでは編んでいきます。ここですね。まずここの糸をつけて、鎖編み4目編むので、これを、先ほどの編み終わりから、1、2、3、4、5目目。5目目の長編みの頭の鎖に針を入れ、糸をかけます。そして糸を引き抜いて、ここは2本同時にぐっと締めていこうと思います。そして、この編み始めの糸をこちらに回して、ここで鎖編みを1、2、3、4目編みます。そしたらここですね。今度はここの斜めになるので、この目を編んでいきます。今このメカズリングのついてる長編み。この5目の1目目の頭の鎖に長編みを1目編みます。そうするとこういう風に三角形ができます。そしたら図案通りに鎖1、鎖長編み1、鎖1、長編み1と編んでいきます。そしたらまた鎖3。それではこの最後のメカズリングのついているところまで編んでいきたいと思います。はい、それでは今この鎖1まで編めた状態です。それでは長編み1目と長々編み1目の2目一度編みます。ただこのメカズリングについたところに長編みを途中まで編みます。そしたら2回糸をかけ、この3目のこの次の長編み5目のこの1目のところに糸を入れ、長編み2目一度を途中まで編みます。そしで糸をかけて3本同時に引き抜く。これでこういう風に左右対称に斜めに編めたと思います。それでは2段目いきます。2段目はこちらの柄編みと同じように2段目からは編んでいきます。まず立ち上がりの鎖3目を編みます。そしたらこう裏返していただいて、
針を入れます。そしたら図案通りにここの鎖3目を編みます。1、2、3。そしたら次は長編み5目を編んでいきます。このここの鎖3目にこの今長編み1鎖1長編み1鎖長編み1ここの長編みに1目編んでここの鎖に長編み3目、そしてここの長編みの頭に長編み1目という風に長編みを5目編んでいきます。5目編めました。こんな風に模様を作りながら編んでいきます。それでは最後までこの一番最後の長編みまで編んでいきたいと思います。はい、それではここの最後の鎖編み10まで編めました。そしたらここは長編みを1目、ここの長編みと中長編みの2目一度で編んだ頭の鎖に長編みを1目編みます。このようにこう表裏と裏返しながらここからまっすぐ編んで柄を作りながらこちらの柄と同じように編んでいってください。はい、ハンドルが17段編み終わりました。バッグの柄もこんな風になっています。それではこれをバッグの底とハンドルを編んでバッグの形にしていきたいと思います。それでは図案にあった赤い丸のところにピンクの今メカズリングをつけています。それでこのメカズリングのところを合わせていって、形を作っていきます。赤い丸のところをこう同じ位置に来るように折っていきます。全部同じ長さなんですが、20目という風に折っていきます。ちなみに糸は2玉使ってこのくらい残りました。なのでこちらの糸でもちろん閉じていただいても問題はありません。なんですが今日はこちらのお家にあった残っていたこの黄色の糸があるのでちょっと色番がわからないんですが、こちらの色で閉じていってアクセントにしたいなと思っています。それでは編んでいこうと思います。まずこちらの今白いメカズリングをつけているところ、ここから編んでいこうと思います。まずこの今メカズリングをつけていた目に針を入れます。そして糸をかけて、2本同時に引き出す、キュッと引き締めます。そしてここで立ち上がりの1目を編みます。そしたら次隣にある目、ここでこの折り返してる4目の目を全部すくいたいと思います。今4枚分全部針が通りました。そしたらここから
細編みで全ての目を同じように1、2、はい、こんな風に作って編んでいきます。長編みが編み入れられているところは、鎖1本だけ残っていると思うので、それをすくってこのように鎖だけのところは束ですくって編んでいきます。そしてこの編み始めの糸は編みくるんで編んでいこうと思います。このようにして目を拾いながらこちらの最後まで編んでいきたいと思います。それでは真ん中まで編んできました。真ん中の時は、このこちらの1目ずつ、そして内側に、このこういう風に曲がってる、折られてる部分があって、そこに1目あると思うんですけど、ここまで拾うと、ちょっと目がこういう風に縦になってるのがねじれて、次を編むのが難しくなってくるので、ここは、こういう風に、2目だけ拾います。なので、この内側の折れてる部分の、こっち側とこっち側が、この中心の1目だけ拾ってない状態ですね。なので次は1目拾って長編みのこの2本あるこの右側の1目そして間を1目飛ばしてここの2本、この2本の右側の目を拾ってこれをここは次はこの隣の目ですね。先ほど編んだ隣の目に針を2本入れて、細編みを入れます。こんな風に最後まで編んでいきます。はい、こんな風に一番最後に編みました。そしたら一番最後は引き抜き編みをして、糸。そしてこの糸は、とじ針などで内側にしまって隠してください。次はバッグのハンドルを縫っていきたいと思います。こういう風に持つので、4枚を2つに折って、こっちも2つに折って、これをこういう風に合わせて編んでいきます。そしたら、今ここ立ち上がり3目。あると思うんですが、立ち上がり3目と鎖編み1目あると思うので、長編み3目の、鎖編み3目の3目目に針を割り入れます。そして反対側は、この一番最後の長編みの頭の鎖に針を入れます。もう一本も同じように、1、2、3目の鎖を割り入れる。そしてこっちも長編み最後の1目の頭の鎖に針を入れます。こうやって編んでいきます。そしてこの編みをハンドルを編み終わったこの糸も編みくるんでいきます。ここは最後に編んだところなので、こう頭の鎖が2本ずつ出てて結構太くなってしまうのですが、ちょっとここもゴリゴリと編んでいこうと思います。それではまずはこういう風に糸を引き出して糸をかけます。そしたら、はい、まず立ち上がりの1目を編みます。そしたら同じ目に針を入れて、うん、1目
そして最後まで編んでいきます。そしてこの角の部分に上に編むと1目残るのですが、ここは編まずに手前の 1,2,3,4 目を作って編んでいきます。そしてこの鎖編みのところは、バッグの底と同じようにそこで作って編みます。次が長編みなので、長編みは頭の鎖2本を拾って拾って細編みを1目、このようにして一番最後まで編んでいってください。長編みで編みました。ではこれを引き抜き編みをして、こちらの糸は内側にとじ針なのでしまってください。それでは反対側も編んでいきます。はい、いかがだったでしょうか。長編みのメッシュバッグ。ぜひこの夏、お買い物のお供に、お出かけのお供に、そうですね、あとはなんかこうピクニックだったり、ちょっとこう、ラフにお出かけするときに持って、お供に持っていただけたらと思っております。なんかこう、夏なので、コットンの糸を2玉使って作ったんですが、なんか冬だとモヘアとか、ちょっとふわふわした糸で編んだりしても可愛いななんて、ちょっと妄想したりしたりしております。最後までご覧いただき誠にありがとうございました。もしよろしければ、グッドボタン、チャンネル登録、よろしくお願いいたします。ではまたねー。